夏の模写跡。もし、お疲れ様でした。ということで、どうも、じゃあ篠原です。夏の東大模試、京大模試、お疲れした。で、まあね、いろんなこと感じたと思うんですよ。で、今回はじゃあこの後どうするのかということを、まあ、話したいと思いますね。どうだった？もし、多分ですけど、現役生はまあ、おそらくそのずっと今まで漠然と抱いていた、まあ、東大行きたい、京大行きたいっていうのを実際模試という場でリアルにこう経験、体験して、うわーむずいなと、うわこれやべえなっていうのを感じたりだとか、あるいは意外とこの教科いけるなとか、あるいは本気でその東大京大目指してるって人の、まあ、空気っていうものにちょっと圧倒された、そういうところがあったんじゃないかなと思います。一方で浪人生はですね、まあ、その東大模試、京大模試受けて、もともと現役の時は届かなかったと、まあ、全然力が足りなかったけれども、まあ、そこからいろいろ試行錯誤して勉強していく中で、今受けてみたら、あ、結構いけるなっていう実感、手応えもあったと思うんですね。で、結構いけるなと思いながらも、でもやっぱり難しいな、ちょっと調子悪かったら間違いを落とすんじゃないかなみたいな、東大京大の問題の素晴らしさというものも感じたと思うんですよ。よう考えて作られとんなっていうね。そのやっぱり東大京大っていうのは、まあ、その受験生をふるいにかける中で、こうある程度の力があったら評価しますよ、もっと才能があったら評価しますよっていう、こういう段階を踏んで落としていくんですよね。なので、その素晴らしさ、うわいい問題だなと、うわいけるかどうかのギリついてきよんなーっていうような、まあそういうものも感じたんじゃないかな。だから去年は感じられなかった問題の素晴らしさも感じたでしょう。まあもうちょっと言うと、予備校は問題荒くねって思ったとも思う。なんかこれ模試っぽいなーと思ったと思います。過去問となんかちげえなーみたいな、このまあこのなんでしょうね、現場の人間しかわからないというか、そのね、やってる人しかわからない、なんかこうなんか違えんだよなっていう感覚がまああったでしょうね、おそらく。とりあえずそれはそれで良かったとして、でこの後です、どうするかと。まず一つ目、今日はゆっくり休みましょう。これは明日が模試であったとしても、休んでください。もう京大模試受けた、東大模試受けた、また1週間後東大模試、京大模試あるだとしても、今日は休もう、あるいは翌日が模試だ、休みましょう。もう一日で変わんないですから。なので、今回受けた東大模試、京大模試、まあなんかちょっと答え気になるなとか、これってどうやったんかなみたいなやつは見ればいいですよ。なんだけど、そうじゃないところはもう、もう休んでですね、もう今日は一日オフ、もう勉強しない、でも模試のことは一回忘れて、風呂に入ってゆっくり湯船使って、あーみたいな感じでちょっとぼーっとして、ゆっくり寝ましょう。で、翌日からこの復習をやっていくっていう形がいいかなと。俺も実際そうしてました。東大模試、京大模試に限らず、模試を受けたその日は、ポテチを3袋買ってそれを食べ尽くすっていうね、でも勉強しないっていうふうに決めてました。で、それが終わって翌日になったら復習ですね。復習をやってほしいなと思います。問題によっては、まあ何ができたとか何ができなかったっていうのがあると思うんですよ。具体的に言うと、例えばまあ大きく分けてこの4つだと思うんですよね。で、まずは1つは解けたと、この問題いけただろうと思って実際解けてた場合は、これはもうこれで OK ですね。もうめでたく OK と。できたらまあこれが、秋の京大模試とか東大模試の時に、まあ6割いけてたら、まあまあ間違いなく合格するんで、そこを目指しましょうというのがまず1つ目で、2つ目が、解けたと思ってたけど間違ってたですね。うわこれいけたと思ってたのにってやつですね。で、これに関してはなぜ間違ったのかの分析、その間違っていたところの分析が必要になります。それがまあうっかりミスなのか、それとも解雇を知らなかったのか、何かしら理由があると思うんで、そういう理由を分析して、でこれはですね、次の京大模試、東大模試、まあ2回目多分寸大か河合かあると思うんで、そこに間に合うはずですから、まあ、次は気をつければもう二度と戦争っていうふうに思ってほしいなと思いますね。で、3つ目、解けなかったけどこれは解けたはずだぞというものもあります。で、これに関してはまあこれからね勉強していく中で、まあ秋が目標ですかね、秋を目標にやっていきましょうと。次は解けなかったけどこれは無理ということに関しては、まあこれはこれでいいんですけど、これに関しては、本当に無理なのかってことも注目するべきポイントですね。
で、これはですね、実際東大模試、京大模試でもあるんですよ。例えば数学の配点で、35点京大だったらもらってるのに、35点中平均点が 1.9 とかね。つまりまあ本当にほとんど全員解けなくて、たった一人天才みたいな人が完登したみたいな、そういうことってあるんですよ。東大模試、京大模試って、つまり全国の東大京大受けるぞって言いさんでやってくる人たちがやって、もう本当に30人中1人しか解けない、もうその教室一部で1人しか当たってないとか、そういう問題ってよくあるんですね。なんで本当にそうなのか のかもしれない。それは本当にそうかもしれないけど、一方でいや意外と平均高いぞと、まあ東大だったらこれ20点満点の配点のうち8点ぐらいあること、平均が8点だったら8点は取れたかもしれないよね。つまり部分点だったら取れたかもと。で、実際その部分点までのところ見てみたら、あ、これはいけるなと思ったりするんですね。なので、そういうところはこれ気をつけておかないといけないところですね。まあこれ帰ってきた後ですけど、もし帰ってきた後、あ、これは俺いけないと思ってたけど、やっぱり全国的にいけてないなと。俺の感覚は正しかったな、なのか。俺は無理だと思ったけど、意外とみんないけてんなと。あ、これ頑張らないとなって思うのかっていうのが、ちょっと状況によります。で、あと、これですね、実際解けてたと思ったところ、これ東大京大模試だった記述なんで、これが本当かどうか、本当にちゃんと、そのまあ点数が入ってるのかどうかは見るべきポイントになります。実際はですね、まあ俺のその指導経験上、分かってても、ま、あの点が低いこともあります。これは採点が荒いのもあるんですけど、もう一個あのね、いろいろ詰め込みすぎなんですよ。つまりこれも分かってる、これも分かってる、こうやって意訳した方がいいだろう、そういうようなことをやりすぎて、結局答えがブレてるっていうのがあのよくあるんですよね。で、これが本番だったら評価されるかもしれないよと、内容は合ってるけど、合ってるから評価されるかもしれないけど、もっとアホが書くように、もっとバカが採点すると思って書かないといけないよっていうふうに俺はよく指導してます。そういうまあ、 あの実際点数がもらえるのかどうかっていうのも一つポイントとしてあるので、解けたし実際答え回ってたと自分が判断する役が本当に点がもらえるのかどうか、これはチェックするべきポイントですね。まあ東大模試、京大模試帰ってくるまでは、まあこの2つに集中していきましょう。この後の夏休みの期間はここですね。つまり、まあこれ解けてたけど、間違ってたと、うっかりミスなりなんなりして間違ってたやつは、あ、これ気をつけようっていうことで、次のまあ東大模試、京大模試間に合わせるように勉強していただくと。あるいは解けなかったけど、これは解けないといけなかったなっていうものに関しては、まあ、ちょっとね、照準は秋に合わせてしまうことになると思うんですが、まあ、あのこの夏休み中に、まあ、これはちょっと勉強しておこうと、できるようにしておこうっていう風になるのがいいかなというところですね。はい、ということで夏の東大模試、京大模試受けて終わりではありません。受けて判定が返ってきて終わりでもないんです。こっからじゃあ何を学ぶのか、この結果からどういうことを抽出して次に生かすのかっていうのがポイントになってきます。実際俺も、まあ、夏の京大模試予備見で受けたやつ D 判定でした。で、そこから頑張って秋の京大模試全国一、まあ、予備見で取ったわけなんですね。まあ、これが、まあ、理想的な動きといえば理想的な動きです。つまり夏悪かった、だからどうしたじゃないんです。まあ悪かったら悪かったらしゃあねえから、次頑張ろうと、秋頑張ろう、秋に結果を出すためにやるべきことをやる、これが今必要なことなので、ぜひね、夏の東大模試、京大模試良かったにしろ悪かったにしろ油断もせずに、で落ち込みすぎることもなく、もう今できることを一つ一つやっていきましょう。今回のこれで以上です。ご視聴お疲れ様でした。